吉田さん、確かにその通りだ。自分を守れるのはやっぱり自分だけですよね。で、自分で成果を得たらやっぱり自分でそれを味わう、この楽しみもあると思います。やっぱり基本的に人っていうのはまず自分というものが主体的に動けて責任を持って自分のことを運営できてこそ助け合いですとか人のつながりっていうところに行けるんだと思うんですよね。ですので誰かを当てにしたりとか、なんか誰かを信用するって言ったらね、ものすごく美しい言葉に見えますけども、自分の思考を放棄するってことにもなり得るんですね、それは。ですので、信用している、これはね、確かに貴重なことです。私も信頼していただきたい、それがゆえに放送を繰り返すわけですけども、でもね、やっぱり思わぬ結果を踏むこともあるんですよね。そんなつもりではなかったんだけども思わぬ結果、例えば、そうですね、どんなことでいきましょうかね。まあ、旅行に行きましたと。友達を誘って旅行に行きました。すると渋滞に巻き込まれました。で、結果ものすごく不愉快な時間を過ごした。これは誰のせいなんでしょうか、ね、その旅行を放棄した誘った私のせいなんでしょうか、ね、お前が誘ってたんだからお前責任持てよみたいなことになるんですかね。それはあまりにも友達がいがないというか、あまりにも思考を放棄した考え方ですよね。渋滞に巻き込まれないように一緒に旅に行く人が助け合ってこそだと思うんですよね。そういうところもありますし、これビジネスも同じです。ビジネスっていうのはやっぱ案内人がいるわけですよ。でも案内をしていながらも案内人も迷ってしまうことも間違えてしまうこともあるんですよね。ですんでこの人についていけば大丈夫みたいな感じで全部鵜呑みにしていくんじゃなくてね、そこはどんな立場の人があっても自分の責任を全部持ってくれるわけじゃないんですよね。なんていうのかな、そのビジネスっていうのは稼げるかどうか分かんないところに一緒に向かいましょうってことなんですよ。投資っていうのも必ずあなたにも利益が出ますよって話じゃないんですよね。もしかしたら一緒になって詐欺商材にかかるかもしれないし、詐欺商材ならないにしても販売者がいなくなるかもしれないってことなんですよ。で、私の場合はマトリックスアフィリエイト、販売者がいなくなってしまったわけなんですけども、でもね、これただいなくなったっていうのと、じゃあ、ね、言葉はすごくまずいんですけども、情報を提供している人が、そのいわゆるコンサルの先生がね、途中で死んでしまった、これについても詐欺だっていうんですかね。いなくなる、サポートが受けられない、金が無駄になるっていう意味では全部一緒なんですよ、だからそう考えると、誰かのサポートを受けるとかね、誰かのコンサルを受けるって決めた瞬間信じていても、その人が明日急に死ぬかもしれないってことも覚悟の上でその道に行かないといけないんですよね。で、それに対する損害はじゃあどうするんだと、死んでしまったから金返せって話にならないですよね、だからそういうのを考えると本当一瞬一瞬なんですよ。で、約束されたお金なんてのは当てにせずに、今日入金された、今日この手に入ったものだけが本物ですからね。ですので含み益があるなんてのは寒い話で、違う、含み益じゃなくて確実利益、確定した利益がなければそれは利益ではないと。黒字倒産って言葉もありますけども、キャッシュフロー上は黒字でも貸し付けた先の売掛金が入らなくて潰れるってこともありますし、様々ですよね、原因は。で、吉田さんはね、本当振り返って冷静だなと思うのは、あの時に自分の金を埋めてくれなかったから、なるほどなと、その時に冷たいなとか、なんだよそれって思ったと思いますけども、自分の甘さにもやっぱ気づいたと言われてて、その通りなんですよね。誰にどう詐欺られようが、それを選んだのは誰なんだっていうことと、なんか人を当てにするからそういうふうなことにもなるし、もっと言ったらね、詐欺られるってことは自分がもう安く見られて、はいさようならって言われてるってことなんですよ。だってどうしてもね、久保哲郎との縁をつなぎ止めたい人は詐欺だとか言って離れるんじゃなくて、でもやっぱり一緒にね、取り組むべく足を踏ん張って、いや久保さんがそんなことするわけないと、なんかの誤解だろうみたいな感じで思ってくれたりね、逆に応援してくれるはずなんですよね。もちろんそれを私が期待するわけではないんですけども、逆の立場で私は、じゃあお金持っていかれちゃった、その現象は変わらないわけですよ。じゃあどうするって次の手を打つ、すでにやられたことすらビジネスに組み込んでですね、成果を上げるしかないですよね。で、そもそも人生って騙されずに生きることは難しいです。信用するんだけども、信用した人全員が誠実でしたかってことですよね。もっとね、厳しいこと言ったら、自分に対して誠実さを向けてくれる人、そんな自分は大した人間ですかってことなんですよ。裏切られて当たり前のような人格じゃないですか、私なんて。だから裏切った人を恨むんじゃなくて、あ、自分はまだまだ安い人間だから、トンといなくなってしまうんだなと、私との縁が惜しいと思ったら詐欺りはしないし、間違ったら全力でサポートつけるだろうな、
っていうふうに思うわけなんですよね。そう考えたらね、ヒルズ社長ね、離れていく人に何だったんでしょうね、まあ、そこまで面倒見れっから勝手にしろっていうのか、予算達成して黒字出すの当たり前だろうっていう視点なのか、心を鬼にして補填しないことによって鍛えてくれた最後のカリキュラムを吉谷さんに与えてくれたのか、どれなんでしょうかね。ということで、マトリックスアフィリエイトズキューン。